社会とつながって人々を鼓舞して浄化と解放っていう新しいところに行こうとするっていう牽引する力っていうのが、まあ、キングヌーであるっていう。はい、状態です。今日はキングヌーのライブアット東京ドームについて話をしていきます。3月31日に、Amazon プライムで、まあ、独占配信という形なんですけど、まあ、日本のロックバンド、キングヌーの、東京ドームのライブをまあ、Amazon で公開という形なんですね。まあ、最近 その新しい流れっていうのの、まあ、一つとして、まあ、出てきたかなという、まあ、ことはあるわけですけど、まあ、そのキングヌーですね、まあ、僕はその、まあ、すごいファンっていうわけではなくて、こうまあ、いろいろ最近の音楽が、まあ、そのどういうな感じになってるのかっていうので、それでこうたまに聞くっていう、まあ、感じだったわけで、なのですごいこう入れ込んでるっていうわけでもないだけど、その、まあ、好感は持ってるという。ネットフリックスにあるんですけど、常田大地、まあ、メイン そのギターボーカルの人の、まあ、ドキュメンタリーですね。まあ、ミレニアムパレードっていう、まあ、別のプロジェクトとかやってて、そっちメイン の、まあ、その、まあ、ドキュメンタリーがあって、それはまあ NHK で放送して、それがあとネットフリックスにまあるっていう混沌東京っていう、そういったまあドキュメンタリーがあって、まあ、それはまあ、見てたんですよね。最初は東京経大でその、まあ、チェロをやってたんだけど、クラシックとかそういったものではなくて、そのなんか新しいものを作って、なおかつその社会とそのちゃんと密接に関わる音楽をやりたいっていう、まあ、そういった気持ちがあったから、その、まあ、バンドを組んだっていうところから、まあ、そのスタートしているのが、まあ、キングヌーだという。キングヌーっていうのは、まあ、どういうバンドなのかっていうか、まあ、その結構複雑というか、そのキャッチなそのリフとかあるわけじゃなくて、こうなんか最近のなんていうかな、めちゃくちゃ速いテンポで、すごい歌詞をこうまくし立てるっていう中で、その気持ちよさっていうのがあって、キングヌーの音楽ってその聴いててすごく気持ちいいんだけど、あんまりその記憶自体には一曲一曲がなんていうかな、これはこういう曲ってなんか残りづらいっていうか、僕も30過ぎてるんで、まあ、そういった若い世代の音楽っていうものをこう受け入れるっていうのが、まあ、できなくなってきてるのかなっていう、まあ、その危機感とかも、まあ、若干感じながらっていう風なのが、まあ、そのキングヌーの、まあ、イメージにあるわけですね。今回のこの、まあ、東京ドームのライブ、まあ、2時間6分ぐらいある、まあ、そのライブを見た上で、まあ、そのキングヌーっていうのはどういうバンドなのかっていうのが、まあ、なんとなく見えてきたので、まあ、僕なりの視点でキングヌーっていうのはどういうバンドなのかっていう、まあ、ことを話をしようかなと思うんですけど、まず僕が世界で一番好きなバンドっていうのがザ・マーズ・ボルダっていう、まあ、アメリカのバンドで、ここにある レコード1枚飾ってるんですけど、まあ、これが2005年に出たフランシス・ザ・ミュートっていうアルバムなんですけど、まあ、これが僕は世界で一番すごいアルバムだと思ってるんですけど、1970年代に流行ったハードロック、プログレッシブロックとかとそのラテン音楽っていうのを掛け合わせて、プラスそのステージでめちゃくちゃ暴れるんですよね。超絶技巧とかっていうものプラス、そのステージでめちゃくちゃ暴れるっていう、そのなんていうかな、90年代から2000年代ぐらいにあるそのロックバンドがやってきたことっていうのもこう全部合わさってて、僕は最先端だと思ってたし、まあ、究極の音楽だと思ってたっていうのが、僕はそのマーズ・ボルタにまあその感じてたことなんですけど、まあ、分かりやすくマーズ・ボルタがはらんでるロックバンドはキング・クリムゾンとレッド・チェンペリンとサンタナですね。それを3で割ってめちゃくちゃ暴れる、そのゴーイングセリーとかギンナンボーイズみたいにめちゃくちゃ暴れるっていう、多分ゴーイングセリー、ギンナンボーイズの源流は多分マーズ・ボルタだし、その前にやってたそのアット・ザ・ドライブインってバンドがあるんですけど、空耳アワーでドドドド到底ちゃうわっていうのですごい有名なんですけど、日本ではそのバンドはめちゃくちゃ暴れるんですよ、ライブで。そういうのから多分ギンナンボーイズとかは多分来てると思うんですけど、アット・ザ・ドライブインが解散するのは2001年で、そこからマーズ・ボルタかっていう感じで、その2000年代はだいたいそのマーズ・ボルタどっぷりだったんですね、僕は。でその頃にですね、そのポストロックとかマスロックっていうのが流行り出すっていうのが2000年代後半ぐらいから起こってくるんですよね。で、まあ、僕はそのマーズ・ボルタっていうのをその基本にその音楽っていうのを結構考えることが多いんですけど、そのマーズ・ボルタ的な音楽っていうのが日本で、まあ、2つあるんですけど、それが1つ9ミリパラベラムバレットですね。その演奏技術とかはめちゃくちゃ高いだけど、それと同時にそのライブでめちゃくちゃ暴れるっていう意味では、まあ、マーズ・ボルタとかとは近いかなと思うし、マーズ・ボルタが出てきてから、そこからそのマスロックっていうまあ、ジャンルとかがどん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 その力をこう増していく中で出てきたのが、そのまあ、ラッドウィンプスだと思ってるんですけど、まあ、その超絶技巧をしながら、なおかつそれがキャッチーであるっていうのが、まあ、ラッドウィンプスなんですね。
まあ、僕は最初はお釈迦様を聞いたのが一番最初なんですけど、あれを聞いた時にまあ、そういった日本でそういった超絶技巧をしながらなおかつキャッチーであるっていう一つの曲をそのライブでは30分ぐらいに伸ばしたりとかするとか、まあ、そういった中でそのマーズボルターとかそれ周辺の超絶技巧でどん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 その伸びていく音楽っていうのをこうまたやり始めた中で、さらにそれをブラッシュアップして超絶技巧っていうものをさらにコンパクトにギュッと詰め込んだのが9ミリと、ラッドインプスだと僕は、まあ、日本の中では、まあ、そういうふうに思ってるわけで、まあ、そういった音楽が出始めたぐらいの時にその、まあ、YouTube が流行りだして、そしてあとニコニコ動画が出始めた。でニコニコ動画で弾いてみた系の動画ですね、あれが爆発的に増えていくわけですよ。で、まあ、それとプラスやっぱその初音ミクとかが出てきて、そのボカロ P とかが出てくるわけですね。でその人たちがですね、めちゃくちゃ超絶技巧をその動画で出したりとか、初音ミクでその曲で超絶技巧をやったりとかしてくるわけですね。そのラキスターのオープニングとかもうめちゃくちゃ早いし、歌詞は何言ってるか分かんないしっていう、だけど聴いててめちゃくちゃ気持ちいいっていう、この昭和平成令和とこう流れていく中で、それが特にその平成から今現在までのその約10年15年ぐらいでめちゃくちゃその情報量っていうのは増える速度が上がってるんですよね。テンポは速くて、そのベースはとにかくスラップで、とにかく音符がめっちゃ多いっていうような音楽っていうものが結構主流というか、まあ、初音ミクとかその出始めた時っていうのはそういうなんかいわゆるオタクな人間がやる一部の人間がやるものだったんだけど、その米津玄師とかはそのボカロ P だったのに、そのいきなりその米津玄師として出てきて、まあ、ボカロ P とかも昔はその端っこの人間がやることだったんだけど、今ではその当たり前にあって、そしてまあ夜遊びとかもまあそうですけど、こうバンってこうずっと爪を研いでいた人たちが今一気にこうダンって出てきている状況っていうのが、まあすごい数年前にあったなってなんか思うんですけど、まあそういったまあそのなんていうか、僕がそのなんかそういうふうな流れがあるなってまあ思ってる中で、そこに今キングヌーっていうものがいるなって思ってるんですよね。ただなんとなく聞いてる時っていうのはやっぱりその最近のそのとにかくその一曲の中の情報量が異常に多い、その音符がすごいたくさんありすぎて、ちょっと聞いてる時はすごいいいんだけど、だけど聞き終わったらなんかもうあんまり覚えてないっていうような、なんかそういったものっていう風に捉えてたんですけど、キングヌーが何をやってるのかっていうのが、まあ、ようやくなんかなんとなく見えてきたんですけど、言葉にしていいかはちょっと分かんないんですけど、やっぱそのエモいとかチルいっていうものがすごいこうキングヌーの中には内包されてるなってなんかすごい思うんですよね。まあ、そのエモいっていうこととあとチルっていうチルいっていうことっていうのが、まあ、それぞれその言葉になんていうかな、その定義が曖昧なんですけど、だけどすごいこう一気に刺さるっていう感じっていうのがエモいであったり、そのチルイっていうのはその聞いててその心地いいっていうような感じになるっていうのがまあチルイなんですね。でそのエモいっていうのもまあ最近すごい多用されてるんですけど、まあ、それこそマーズボルタの時とか、そのマーズボルタの前にやってたそのアットザドライブインというバンドがそのエモロックっていうふうに言われてて、まあ、20年ぐらい前からまあずっとそのエモっていうものは存在してたんですね。エモロックっていうそのいわゆるジャンルとしてパンクロックとは違うロックの中では結構叫びが中心になり、そのサビのメロディーがめちゃくちゃ綺麗でっていうような、そういった音楽っていうものがそのエモロックって言われてたっていうのがあって、エモロックっていうのはなんかなくなっていって、で日本でそうやって20年ぐらい何もなかった状態でいきなりまたエモいっていう言葉が流行りだしたっていうのがあって、そのまたその前後しちゃうんですけど、マーズボルタが流行りだした2000年代ぐらいっていうのはそのカオスとか変態って言葉がめちゃくちゃなんか褒め言葉になってたんですよね。なんか僕はそれがちょっと気持ち悪いなって思ってて、結局何が言いたいんっていうようなことなんですよね。やばいがもう言葉として反射的にこう出てきた言葉でしかないっていうのは分かってるから、それプラスなんか言いたいっていう言葉がまた見つかんないんだけど、なんか言いたいっていうその欲だけがそのカオスと変態っていう言葉になんか置き換えられたような感じがあって、僕はなんか気持ち悪くてなんかそれ嫌だなって思ってたんですけど、まあそれがまあその時代を経て今エモいとかチルイとかまあ別になってて、今最近なんか美女爆発みたいな言葉が出てきてるみたいな感じなんですけど、まあキングヌーにはやっぱそういったものがあるなってまあ思ってますよね。まあそのテンポが速くてそのかっこいい曲とかはもうそのエモいっていうことだし、その優しい曲にはやっぱそのチルイっていうようなすごい要素っていうのはすごいあるなって思ってて、まあファーストアルバム2017に出たやつっていうのは聴いてる人を鼓舞するような音楽であったりとかで、それ以降のまあ優しい音楽なんかこう包み込むような感じのそのなんていうかミディアムテンポの曲だったりとか、そういったまあいろんなことをやりながら、だけどそれが全部でキングヌーっていうこと
ど。それはまあ結局僕はこのキングヌーっていうバンドはその浄化と解放っていうそういったものなんじゃないかなって、まあ、どのバンドどのミュージシャンにもあるかもしれないんですよね。そのかっこいい曲もそのなんか優しい曲も全部そうなんだけど、だけどキングヌーのそのなんていうかな、そのシンセとかの音っていうのがすごくなんか浄化作用があるようなヒーリング効果がありそうなその、まあ、音作りになってるっていう、まあ、こともあるし、まあ、すごくこう人を鼓舞する牽引するっていうようなあの音楽の力っていうのをすごく持ってるとも思うし、同時にやっぱその包み込む今その現状を肯定するようなあの過去をあの肯定するようなそういった音にもなってるなって、ライブの MC でもですね、まあ、キングヌーっていうのはそのなヌーっていうその動物の群れの王様という意味でキングヌーっていうあの名前をつけて、でそれでそのあの今まで名前負けしてたけどその東京ドームで5万人の前でライブすることでその自分たちはやっとキングヌーになれたんだっていうふうに、まあ、言ってたりとか、もっともっと大きいステージでってその大きいステージに行くためにはあなたたちがその、まあ、自分の周りの人たちに広めて自分たちをその次のステージに連れて行ってくれっていうふうに、まあ、そのネズミ公的な話になったりとかオンラインサロンとか宗教とかそのうさんくさい話の流れになっていくとか、それっていうのもあの、まあ、偶然出てきたようなその話の流れで出てきたような感じがするんだけど、だけどあの場であの話が出てくるっていうのも何かこう必然的な感じはするわけですよね。まあキングヌーがその社会とつながるための音楽をやるっていうふうに言ってたり、まあ一つ一つの楽曲をすごく丁寧に作り上げていくっていうのは混沌東京っていうドキュメンタリー見ててあのちゃんと見てって思うわけですね。一つ一つの楽曲にやっぱすごいあの真摯にあの取り組んでるっていうのは、まあ、見てるわけで、その結果出てきたあのまとめ上がったそのキングヌーっていうもの自体がやっていくっていうのは社会とつながって人々を鼓舞して、そしてあの新しいとこに行こうとするっていうその牽引する力っていうのが、まあ、キングヌーであるっていう、今この現代社会っていうのはそういう不透明な、まあ、ものであって、でキングヌーの音楽っていうのも、まあ、すごく不透明なんですね。その一つ一つの楽曲にはあの、まあ、それぞれあのカラーがあってその、まあ、取っかかりはあるんだけど、だけどキングヌーを聴き終わった後で、まあ、僕はそのキングヌーの音楽を記憶の中で留めておくことができないっていう、まあ、それはもう僕の問題かもしれないし、現代 の, その、まあ、10代20代の人たちとも感覚が全然違うのかもしれないんですけど、その複雑さとキャッチーさを合わせ持ちながらキングヌーを聴いてる時にあのだけ発生するなんか自分の中のドーパミンみたいなものっていう、それをこ うまくつかみ取って日々のそれぞれの人の日々の生活にあの役立てていって、それぞれがうまいあのいい相乗効果を生んでいっていい社会にしていこうっていう、まあ、ことで考えれば、全てそのキングヌーというものが何なのかって考えたら、なんかこうすごく一つ一貫してるなっていう、まあ、感じはあるんですよね。ということで、まあ、僕がその思ったキングヌーっていうバンドはどういうものなのかっていう風な話をしたわけですけど、ちょっと言い忘れてたんですけど、5年以上前にあのアンダーバーっていう バンドがいたんですよね。昔ゼリーっていう、まあ、パンクバンドがいてですね、それが解散してレイドバックオーシャンっていうバンドがあって、でそっからメンバーが2人抜けるんですよ。ピアノ と、ベースが抜けて、それがアンダーバーっていうあの新しいバンドを組むんですけど、でそのバンドがあの、まあ、そのバンドメンバー全員がその別のバンドやってて、メンバーのスケジュールが合わなすぎてそのまあ、解散しちゃったというか空中分解してしまった感じがあるんですけど、そのアンダーバーっていうバンドのやってる音楽っていうのがそのキングヌーのがやってる音楽に今すごい近いんですよね。よくよく考えたらキングヌーってアンダーバーがやってたことをなんかそのままやってる感じがあるんですよね。まあ、なのでそのアンダーバーっていうバンドがそのちゃんと活動できてたらあのもしかしたらもっとでかくなってたのかななんて、まあ、思ったりもするし、まあ、シンクロニシティというかその同時多発的にあのそれぞれはその好きなこと自分がやるべきだと思っていることをやってるのかもしれないけど、だけどやっぱりそのなんていうかな、一つの大きい流れみたいなものっていうのはなんか勝手にできていってるんだなっていうのもなんか思うわけですね。まあ、そんなことも思いながらですね、まあ、キングの今あのアルバムがまだ3枚しか出てなくて、その結成してからまだ10年も経ってないんですね。そのもしかしたらまだ全盛期にすらなってないんじゃないかなっていうのは、まあ、それがキングヌーであるっていうことで、それがその東京ドームをやったということですね。あのまだまだ先があるっていう、まあ、そういった意味でですね、まだまだそのキングヌーの伸びしろっていうのはまだあるんだなって、なんか恐ろしいなって、まあ、思いながら、まあ、今日はこんな感じで終わろうかなと思います。チャンネル登録、高評価、コメントなどお願いします。でこの後僕はあの自主制作映画作ってるんですけど、3月15日にラブソングに捧げられた恋人たちネクストチャプターっていうのを公開しました。それの90秒の予告をこの後流します。でもしお時間ある方や興味がある方はですね、あの概要欄にリンク貼っているので見に行っていただければなと思います。ということで終わります。